で、もう一つ、僕が今行っている実践っていうのは、神社の参拝と神棚に手を合わすっていうことをしております。神棚は、家に一つ置いてるのと、職場に置いてる。犬の散歩ついでに神社によく行くので、そこでお参りをしているっていうところです。お祈りをしてどうこうということではなく、感謝の気持ちを伝えるっていうことと、自分の決意と言いますか、こういうふうにやっていきますと。神様にお伝えする。神様なんて1ミリも信じてはないですけどね、自分の心の中にいるもんだと思うんですね。やっぱりそこに向かって自分の決意をしっかりと伝えていくっていうことが大事なんだろうなと思っています。